カブラスは、イタリア共和国サルデーニャ自治州、オリスターの県にある人口約9100人の基礎自治体。シニス半島と呼ばれる地域の中心都市で大きな商宅地であるスターニオディカブラスのほとりに位置する。地域は約100平方キロメートルと広く、西は地中海に面する。地域南西部にはサンマルコ岬が南に突き出し、 地中海とオリスターのワントを隔てている。サンマルコ岬にあるたロス遺跡は古代フェニキア人が築いた港町の遺跡である。地中海上のマルディベントレ島も地域に含まれる。隣接コムーネ隣接するコムーネは以下の通り。カブラスには以下の分離集落がある。オリスターの県域にはラムサール条約登録湿地が6カ所あるが、 地域にはそのうち2カ所がある。スターニョディカブラスと、その南西に隣接する、オリスターの湾沿岸の石湖スターニョディミストラスである。スターニョディカブラスは、カブラスから北へ、ヌラーキ、リオーラサルドの地域にかけて広がっている。ありがとうございます。